送からも手紙からも発見者である秋子さんと大宮さんと千野さんの指紋の他に三谷春代さんの指紋を採取されています。つまりこの手紙は春代さんの生前に送られ春代さんは確実にこれを読んでいるということです。だから私の見間違いでしょうか。警備会社の管理センターから映像を入手できました。営業に入ったら他をレクチャーしてくるよ。受け売りだよ。まあいい。いずれ小梅さんと営業のバディを、人生のバディを組むためによろしくね。契約取ります。はい。福山源之助と申します。之助がお世話になってます。小梅さん。新宮で今お休みをいただいておりまして。だけど演技はちゃんとしてるんでご心配なく。してないんですけど、リノベも好きにできそうなんでここかなって。実は持ち主売れそうで破格なんです。だったらもう決めちゃっていいんじゃないですか。いい物件だし。ちなみにリノベのイメージはございますか。1階を彼女に